星流。どうした、また格別に不機嫌そうな顔をしておるの。あの天馬のことだ。本がどうかしたの。あいつは正気を失っていたとはいえ、もともと敵だったものだ。なぜそんな奴をこの屋敷に置いておく。猟奇に操られていただけだよ。悪い奴じゃない。それはこの際どうでもいい。俺は妖異を生命のそばに置きたくないだけだ。妖異って。天馬も違法の妖異には違いない。否定できるのか。それはできないけど。だったら口を出すな。でも信じられると思う。だから青龍が心配しているようなことは絶対に起きないよ。おめでたいやつだ。話にならん。青龍、なんだか意外だな。もっと怒られるかと思っていたのに。まあ、あやつも事情を知っておるからの。お前がそこまで言うなら仕方がないということではないのか。そうなのかな。どうだ、そんなところで何をしている。少しな。あの声はモックンと白子。変わった組み合わせだな。何をやってるんだろう。冴えない顔をしているな。昼寝をしていたんだ。少しぐらいぼんやりしていても当然だろう。昼寝？お前がか。悪いか。悪くはないが、心ここにあらずだな。正弘が心配なのか。あの子供は数々の苦難を乗り越えてきた。なすべきことは必ずやり遂げるだろう。違うか。そんなことは分かっている。そうだろうな。誰より身近で正弘のことを見ていたのは他ならぬお前だ、東田。それならばなぜそうも沈んでいる。正弘はまだ若い。あいつにはまだまだ学ぶべきことがたくさんある。大きな相手とやり合うにはまだ早すぎるんだ。どうしても猟奇の時のことを思い出してしまう。東田、お前がそのようなことでどうする。何。正弘は東田が唯一認めた生命の跡継ぎ。そうではなかったか。お前が認め見守ってきたあの子供はそこまで過保護にしなければならないほどひ弱な存在ではあるまい。信じてやれ。正弘を支えることが役目のお前がそのような不安に陥っていてどうする。お前がそんな調子では正弘まで不安になるぞ。俺があいつの足を引っ張るようなことがあってたまるか。もう二度と。モックン。あら、マサヒロ。マサヒロもここに来ていたのね。やっぱりここにいた。部屋にいないからもしかしてと思ったんだ。どうしたの。ううん、なんでもない。少し考え事をしていただけ。もしかして本王のこと。そういえば妹のユキがアキコに似ているって言っていたね。ええ、まさかすでに亡くなっているユキが最後の力を使って本羽とエツエを正気に戻すための術をかけていたなんて。そうね。二人のことを
本当に大切に思っていたんだわ。どんな天馬だったんだろうな。きっと素敵な方だと思うわ。エツエも本羽もとても優しい表情で話していたもの。良気がユキに与えた死が全てを変えてしまったんだな。何度考えても辛い話ね。本羽の願いを叶えてやりたいよ。それは敵を討つということ？うん、本羽はそう言っていた。でも怪我を負ったあの体だから、俺それは無理だって言ったんだ。正弘は正しいわ。でももし本羽が自分で敵を討てたら、少なくともあいつ自身が抱えている苦しみはほんの少しでも減るかもしれない。でも無理をして何かあったら。そうだよね。やっぱりこれでいいんだ。せめて俺が必ず良気を打つ。本羽のためにも。気をつけてね、正弘。これは屋敷全体を包み込むように強力な結界が。正弘よ。天空。やっぱりこの結界は天空が。その通り。わざわざ屋敷の守りを確かめておるとは真面目なやつよ。なんとなくだよ。別に大した意味はないんだ。そうか。守りの方は心配無用よ。それより決戦を前にひるんではおらぬか。うん、大丈夫。不思議と落ち着いてる。心の中は燃えているようだけど。そうか。わしが鍛えたゴーマの剣、うまく役立ててみせよ。ああ、これでとどめを刺してくる。正弘、いいか。何、コーチ。お前の良気に対する評価を参考までに聞いておきたい。良気に対する俺の評価。ああ、そうだ。旧気より弱いんじゃないか。本気でそう思っているのか。やっぱり違うか。良気の方が強いよね。そんな調子でどうする。大丈夫なのか、正弘。大丈夫だよ。正弘、渡したいものがあるの。これを持って行って。これは匂い袋。私のと一緒に新しく作り直したの。正弘の助けになればと思って。ほら、お揃いでしょ。本当にいいの？正弘のために作ったのよ。当たり前じゃない。そうか、ありがとう。とうとうこの時が来た。違法の対応。良気と決着をつける時が。
奴は強い。その力はかつて戦った九鬼をもしのぐ。勝てる可能性がどのくらいあるのか、それは俺にもわからない。でもそうだ、俺はアキコのため、そしてみんなのためにも決して負けるわけにはいかない。勝てなくても負けなければいい。とにかく奴を倒すんだ。たとえ奴と差し違えることになったとしても。マサヒロ。アキコ。マサヒロ、そろそろ行くの？ああ、私心配だわ、マサヒロのことが。心配ないよ。確かに強敵だけど、こっちにはゴーマの剣がある。心象も何人か同行してくれるし、負けないさ。マサヒロ、無事に帰ってくるわよね？マサヒロがいなくなってしまったら、私は。アキコ、お願い、必ず無事で帰ってきて。マサヒロ。約束、約束しただろ。貴船のホタル一緒に見に行こうって。必ず帰ってくるよ。じゃないと守れないもんな。マサヒロ。だから待っててくれ。俺は必ず戻る。信じるわ、マサヒロ。マサヒロ、そろそろ出発の時間だぞ。準備はいいか？ああ。貴船に寄ってから大文字山へ行く。長丁場になるぞ。覚悟はできているか？大丈夫だよ、できてるさ。今から出るのですか？天子。天子、おとなしく休んでいろと言ったはずだ。そろそろ出発と聞いて様子を見に来ただけだから心配しないで。体は大丈夫なのか？大丈夫と言っても良くなったわけでもないけれど。とにかく無理をしない方がいい。天子、もうしばらくの辛抱だからな。必ず両旗を倒してくる。それまでは耐えろ。分かっているわ。ただ同行できないのが無念で。それだけは諦めてくれ、今回ばかりはな。ええ。屋敷の守りはご心配なさらず。俺たちが残っているからな。安心して暴れてこい。頼む。相手はあの領旗だ。くれぐれも油断もせぬようにな。それと沖縄からの伝言です。剣を使うことにとらわれすぎるなと。武運を祈ります。わかった、ありがとう。貴船へはどうやって行くつもりだ？私でよかったら風に乗せてってあげるけど。戦いの前に怪我でもされてはことだ。貴船へは俺の風で連れて行こう。どういう意味よ、マサヒロ。じいさま、今から出発します。気をつけるのじゃぞ、マサヒロ。何があっても無事に戻ってこい。よいな。はい、では行ってまいります。奉仕。本羽。何をしに来た？領旗は俺たちに任せて休んでいろと言ったはずだ。勘違いするな、お前たちの邪魔をするつもりはない。一言言いに起きてきただけだ。なんだ？あの時越英はお前たちを信じ
その未来にかけてお前たちを助けた。自分の手で仇を討てないのは辛いが、俺もお前たちを信じることにする。奴を、良気を倒してくれると。その思い裏切らないことを誓う。奴は必ず倒す。任せてくれ。頼んだぞ。ではそろそろいいか。貴船まで飛ばすぞ。ああ、ヤッコ頼む。では行くぞ。ありがとう、助かったよ。では俺は戻るが、あとは頼んだぞ。お前たち、よし。じゃあ早速高尾の神に会いに行こうぜ。待ってくれ。どうした正弘。高尾の神には俺一人で会ってくる。お前一人でだと？確かに用があるのはお前だけだが、大丈夫なのか正弘。もっくんがいるといつも横柄な口調で話すから、かえってヒヤヒヤするよ。あのな、冗談だよ。ただ一対一の方が話しやすいと思っただけ。いいだろう。高尾神の神は味方と言っていい存在だしな。お前の判断に任せよう。じゃあ急いで行ってくるよ。しばらくここで待っててくれ。調子に乗ってあんなことを言ったものの、本当は少し怖かったりして。なんてったって相手は神様だもんな。誰が怖いと？うわあ！高尾の神、お久しぶりです。ついこの間に会ったばかりではないか。そうでした。で、傷は癒えたか？はい、おかげさまでこの通り回復いたしました。ところで高尾の神、今日はお願いがあってまいりました。分かっている。力を借りに来たのだろう。天空が鍛えたゴーマの剣です。ただ今のままでは力が足りません。この剣に両機を倒す力を与えてほしいんです。お前の相手があの旧機の同胞ともなれば、この高尾の力を貸す理由としては十分だ。よかろう。光が剣の中に吸い込まれた。よいか、一度きりだ。その剣を相手に突き立てた時、今封じ込めた力は一気に解き放たれる。席を切った本流のごとくな。しかしそれはあくまでも初立ちだけの話だ。以降その力は失われる。夢忘れぬことだ。わかりました、肝に銘じておきます。最後に一つだけ聞こう。人の子よ、神の力を借り、また己の命を危うくする。そうまでして戦う理由は何だ？ちょっと待てよ、よく考えろ。この質問の意図は何なんだ？そういえば最近何かと高尾の神のお力を借りることが多いし、もしかしたらそれをちゃんと恩義に思っているか確かめようという意図なのかな。もしそうだとするとこの場合は。どうした？何を一人でブツブツ言っている？あ、いえ、あの高尾の神のためです。
違ったかな。まあお前がそう思うならそれはそれでもよいがな。はい。ともあれ今宵お前がことをなすことができるか否か、それはすべてお前次第ということだ。その剣で力を存分に発揮するがいい。ありがとうございます。それでは行ってまいります。それで高狼の神は心よく力を貸してくれたのか。ゴーマの剣に力を封じ込めてくれた。けどどうした。一回だけしか使えないんだ。最初に切りつけた時だけ高尾の神が封じた力が発動するらしい。ということはその後は力がなくなってしまうというわけか。そういうことになる。それはそれで厄介だな。剣の使いどころを見極める必要があるということだ。ああ。あれが入り口か。とうとう来たな、この時。いろいろあったけど、これで最後だ。ケリをつけてやる。天子を助けるためにも、必ずや領旗を滅ぼす。無論だ。よし。みんな。準備はいいか。飛び込むぞ。相変わらず気味の悪いところだな。涼気はこっちの動きを掴んでいると思うか。さあな。ただ偵察役のホームが戻っていない以上警戒はされていると考えるべきだろう。本雲の空物が溶けてしまったことももう気づいているだろうしね。おじけづいたか、トーダ。なんだと。ま、お前にはそのくらいがちょうどいい。抑制の効かぬ力で暴れられたら迷惑だからな。セール、こんな時にまでいちいち突っかかるなよ。俺は好きで一緒にいるわけじゃない。ここへ来たのは涼気が気に食わないからだ。それに俺はこいつを許してはいない。それを忘れるな。青龍。ともかく涼気が気づいているかどうかでやることが変わるわけではない。行く手を阻むものがあれば蹴散らすだけだ。そうだな。あれこれ考えていても仕方がない。先へ進もう。マサヒロ、用心しろ。資料だ。領域の逃げとなった者たちか。突破するほかあるまい。それにしてもなんて数だ、両姫。ま、今のは。やれやれ、ひとまずは軽くなぎ払っておいたが、すぐまた集まってくるぞ。じい様。生命、聞いていないぞ。俺たちだけに任せるのではなかったのか。そう怖い顔をするな、将来。ちょっとした事情というものがあってな。
事情だと。よかった、なんとか間に合ったようだ。そのようですね。おう、それに天皇までなぜ来たんだ。天皇、屋敷で休んでいるはずではなかったのか。何をしに来た。どうしても伝えなければならないことがあったので、ここへ連れてきてくれるように私が法務に頼んだのです。そういうことだ。とはいえ、傷を負ったこの二人だけで行かせるわけにもいかぬゆえ、様子を見に来たのだ。天皇、伝えなければならないことって。領地の弱点が分かったのです。何？弱点だって？ええ、あの後体の中の正気が一層激しくなってしばらく休んでいたのですが、その時一瞬ですが見えたのです。領域の中に仕込まれたものが。仕込まれたもの？隠し呪詛だ。隠し呪詛？それは一体。普段は休眠状態にあり何の影響も及ぼさぬが、術者が与えるきっかけで宿主を滅ぼすべく侵食を始める呪詛。いわば呪詛の趣旨。そんなものがなぜ領域の中に。おそらく仕込んだのは窮気だ。領域の力を恐れた奴が力を封印するのと同時に、もう一つ保険をかけておいたのだろう。何かあった時、領域を滅ぼすために。そうだったのか。天候を蝕んでいる正気は領域のもの。無意識のうちに奴の正気をたどって天候は領域に同調してしまったのだな。おそらくその通りだと思います。隠し呪詛の場所は腰のあたり、経血でいう名門の位置に見えました。正弘、ゴーマの剣の使いどころは決まったな。ああ、諸太刀をそこへ打ち込み、高尾の神に込めてもらった力を流し込むぞ。そうすれば旧気の仕込んだ隠し呪詛が発動し、そのまま領域は滅ぶか。だけど問題なのは、あの領域を相手にそんな芸当ができるかどうかだ。それについては俺に秘策がある。ここまで来たのだ、ついでに同行させてもらうぞ。秘策もいいけど、うん、その体では。私も同行します。何を言っている。ダメだ、二人とも今すぐ屋敷に戻れ。コーチンの言う通りだ。気持ちは嬉しいけど、二人ともその体では無理だ。大丈夫、心配ありません。説得力がないな。天候、自分で命を縮めるような真似はよした方がいい。天候はお前たちのことを考えて言っているのだろう。連れて行ってやったらどうだ。知ったような口を聞くな。心象とて不死身ではないのだぞ。資料どもが問答をしている暇はないぞ。それにどのみち天皇と本をここへ置いていくわけにもいくまい。それはそうかもしれんが。わかった、連れて行こう。その代わり絶対に無理はしないと約束してくれ。わかっています。心得ている。
マサヒロ、ここは引き受ける。一人で十分だ。お前たちは先を急げ。